てるのかな。そうだ、あれ、ラジオ変だね。やれろ。おお、すごく賑やかだな。消えたプリンセスに。哇，算了吧，两啊两次。我靠！哇，可惜。Money don't jiggle jiggle. It's the bowl. Selecting wiggle wiggle. For sure. Making one a dribble dribble. You know, I'm riding in my fear. You really have to see it. My money don't jiggle jiggle. It's the bowl. Selecting wiggle wiggle. みんなも一緒に踊りましょう。Making one a dribble dribble. You know, riding in my fear. You really have to see it. My money don't jiggle jiggle. It's the bowl. Selecting wiggle wiggle. For sure. Making one a dribble dribble. You know.Riding in my fear, you really have to see it. My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure. I'm making one a dribble dribble, you know. Riding in my fear, you really have to see it. My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure. I'm making one a dribble dribble, you know. Riding in my fear, you really have to see it. My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure. I'm making one a dribble dribble, you know.Riding in my fear, you really have to see it. My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure. I'm making one a dribble dribble, you know. Riding in my fear, you really have to see it. My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure. I'm making one a dribble dribble, you know. Riding in my fear, you really have to see it. My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure. I'm making one a dribble dribble, you know.You really have to see it. It folds. I like to see you wiggle wiggle. For sure, I'm making one a dribble dribble. You know, riding in my money don't jiggle jiggle. It folds. I like to see you wiggle wiggle. For sure, I'm making one a dribble dribble. You know, riding in my fear. You really have to see it. My money don't jiggle jiggle. It folds. I like to see you wiggle wiggle. For sure, I'm making one a dribble dribble. You know, riding in my fear. You really have to see it. My money don't jiggle jiggle. It folds. I like to see you.Wiggle wiggle, for sure, I'm making one a dribble dribble. You know, riding in my fear, you really have to see it. My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure, I'm making one a dribble dribble. What the, what the? You know, riding in my fear, you really have to see it. My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure. You too! Riding in my fear, you really have to see it. My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle.For sure, I'm making one a dribble dribble. You know, riding in my fear, you really have to see it. My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle. For sure, I'm making one a dribble dribble. You know, riding in my fear, you really have to see it. My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle.いいぞ。
いいぞ。ほんとごめん。何も心配ないよ。ちょっと片付けることがあるんだ。わかった。すぐに戻るから。大丈夫だから、パスカル。お前らちょっとはタイミング考えろよな。せっかくのいい雰囲気が台無しだね。ほっとほっと。迷惑な客には帰ってもらおう。うん。受けてみろ。じゃそれ受けてみろ。いや、いくぞ。いや、とどめだ。どうだ。いくぞ。
まったいけよっはっどれはっへっやへっやよっへっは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 っいただきよっいけはっお返しいくぞいけ！いやこれまでだ！友人？友人！やはり彼はティアラだけが目的だったようだな。そんなの嘘よ！あなた誰？もう諦めたまえ。君には君の居場所があるはずだ。さあ。お母様、どうやって？あなたのことがとても心配だったのよ。それで後をつけて、あなたが襲われているのを見たの。さあ、行きましょう。また魔物が現れないうちに早く。あれ、ラプンツェルだよな。おーい、ラプンツェル。薄いなことはやめたまえ。マルシャ。せっかくの親子の再会だ。静かに見守ってやれ。どういうことだよ。ラプンツェルは大切な存在だ。塔の上で誰の目にも触れず、一生母ゴーテルと暮らすのだ。誰とも会えないの？それって閉じ込めてるのと一緒じゃないか。もちろん閉じ込めているのだ。ゴーテルはラプンツェルの髪が持つ魔法、怪我や病気を癒す力を独占したいがために閉じ込めている。外からの干渉を断ち厳重に保存されるなら機関にとっても好都合だからな。好都合？機関が必要とした時に使うためだ。お前たち光の守護者が揃わなかった場合、新たな七つの純粋な光の心が必要となる。ニューセブンハートの一人として迎えるということだ。ニューセブンハート？
そう。役目を終えたプリンセスの光を引き継ぐ者。守れとか言っといて、結局ラプンツェルを狙ってるってことなんだな。そんなことさせない。やはり静かに見ていられないか。ならばしばらく眠っていてもらおう。ソロ、お前は本当によく眠るな。喋ってちょうだい。もブツブツ言うのは嫌いなのよ。私は消えたプリンセス、そうでしょ。はっきり聞こえた、お母様。お母様って呼ぶべきなのかしら。いやねえラプンツェル、一体何の話してるの。なぜいきなりそんなおかしな質問するのよ。あなただったのね。みんなあなたが仕組んだことなのよ。すべてはあなたを守るためにしたこと。生まれてからずっと隠れて生きてきた私の力を利用しようとする悪い人たちから。 ラプンツェル、でも私を利用していたのはあなただった。どこへ行くつもり。あいつは絶対に来ないよ。彼に何をしたの。あの悪人は間もなく死刑になるわ。そんな。ほらほら、もう平気だから安心なさい。これで全部収まるところに収まったのよ。やめて。外は怖いなんてみんな嘘だった。私がプリンセスってことも隠してた。あなたにはもう二度とこの紙の力を使わせたりしないわ。二度と。私を悪者にしたいのね。ああそう、なら悪者になってやるわよ。待てマックス。ソラはどうしたんだ。それがさっきから何度も呼んでるんだけど、なかなか起きないんだ。ソラ起きて。こういう時は、そうだ、いい方法があるぞマックス、やれ。目が覚めたな。よくやったマックス。あれ、俺どうして。
そうだ、ラプンツェルが塔に閉じ込められるって。ああ、きっと彼女の母親だ。俺はラプンツェルを助けに。一緒に行くよな。ああ、おいよっと。おい、おお、行くぞマックス。ここは俺たちに任せて、フリンはラプンツェルを。分かった。はっ、じゃあ、
行くぞ。ラプンツェル、もう会えないかと思っていたよ。絶対逃げない。絶対に出ていかないから。すぐに彼の傷を治させて。そしたらあなたのそばにいる。望み通り、いつまでも一緒にね。何もかも今まで通りよ。約束する。望み通りにするわ。だから彼の傷を治させて。あんたが私たちのことを追いかけてきちゃ困るからね。友人、ごめんなさい。でもこれでもう大丈夫だから。よし、ラプンツェル、本当に大丈夫よ。私を信じて。ダメだ、そんなことさせられない。あなたを死なせたくないの。でも君が犠牲になってしまう。ねえ、絶対大丈夫だから。ラプンツェル、ちょっと待って。ダメよ。そんな、嘘を。どんなことしてくれたの。なんてことしたのよ。闇に落ちたか。ならば光のもとには置いておけんな。純粋な光を曇らせかねん。
闇に落ちたか。ならば光のもとには置いておけんな。純粋な光を曇らせかねん。何かあったのか？行くよ。
の中で何かあったのか。ここから
世界にいるかもしれない。あいつラプンツェルを狙ってたから、フリンが守ってやってくれよな。何かあったら俺たちも駆けつけるよ。まあフリンよりラプンツェルの方が強そうだよね。ああ任せてくれ、ラプンツェルは俺がずっと守るよ。もうユージーンたら。ユージーンって？ああ、俺の本当の名前ユージーン・フィッツ・ハーバート。そっか、ソラたちには言ってなかったな。初めて聞いた。かっこいい名前だね。そっか、改めてよろしくな、ユージーン。ああ、ユージーンは私だけが知ってる名前だったのに。名前なんかよりラプンツェルには俺のことをもっと知ってもらいたいんだ。ユージーン。ああ、二人だけで何話してるんだよ。なんでもない。秘密よ。僕たちは仲間でしょ。仲間に隠し事は良くないよね。だからそんなんじゃないって。マキシマス行け。ん？なん、勘弁してくれよ。この世界にも箱の情報はなかったな。ふん、本当にそんなものはあるのか。あるさ。どうしてそんなに自信があるんだよ。しるべさ。ああ、さあ行くよ。どこへ。あいつら追ったって仕方ないだろう。ソラたちは箱を探してないぞ。ソラたちを追う必要はないよ。それまた聞く？旅の目的でもあるからね。ロクサスのこと考えてたんだ。ロクサスの心は俺の中にある。でも心を宿す体がないんだよな。戻し方はレイディアントガーデンで調べてるよね。だったら体のことも考えてるかも。モバイルポータルで誰かと通信してみるかい？おお、イエンツォだっけ。よし、連絡してみる。あ、ソラかい？うるさい。ちょっと、あれ、なんで王様が？実は今、リクとレイディアントガーデンに来てるんだ。ソラたちに伝えておきたいことがあったんだけど、そっちから連絡が来たから驚いたよ。ソラ、何かあったのか？みんなに相談したかったんだ。ロクサスの心を宿せる体って、どこかにあるのかな？心を宿す体？レプリカ。え？レプリカなら人間と全く同じだ。レプリカって？そうか、ソラは知らないんだな。前の13期間は
心を宿す器としてレプリカと呼ぶ人形を作っていた。人形とは言ってもそれこそ心を宿していない人間だ。心さえ宿せばレプリカは人間そのものだった。じゃあそのレプリカさえ見つけられれば姿も元のままのロクサスになるのか。ああ、干渉した心と全く同じ姿になる。それだ。後でエンツに聞いてみるよ。元十三機関だし何か知っていると思う。そうだね、頼むよ。あいつらもレプリカを探してるのかな。違うよ、黒い箱だよ。あいつら十三機関とマレフィセント。あどう、すみません。いや、ちょうどよかった。僕らも十三機関のことで話があるんだ。え、じゃあ一旦ロクサスたちの件はこっちに任せて、ソラたちはテラの方を頼むよ。ロクサス、ちょっと向こうは相変わらずのようだね。それがソラたちのいいところです。さて、マーリン様にカイリたちの衣も預けたし、賢者アンセムの研究室を訪ねてみよう。はい。
さわけ。これじゃ降りられないよ。やっつけるぞ。We'll be right back.
準備はいいな。待って待って、気持ちの整理が必要だよ。落ち着けよ、俺に任せろって。作戦開始だ。暗いな。どこだよここ。ん？俺たちちっちゃくなってる？それにこの格好。驚かないよ、秩序を守る魔法だよ。近所？秩序じゃねえ。あっちは驚いてもいいのかな。カートリッジ。オッケー、スリーでいくぞ。ワン、ツー。待て、なんだよバズ。あいつら誰だ。ねえ、僕君のこと見たことあるよ。え、なんだっけ。夜空だ。え、空だけど。気をつけろ、黒いモヤモヤの仲間かもしれない。夜空。おいおいおい、大丈夫なのか。大丈夫だよ、彼らは今一番人気のヒーローなんだ。きっとアンディが新しく買ってもらったのさ。そうだよ、さっきのモヤモヤを倒したの見たでしょ。彼らならきっといなくなった仲間たちのことやバズのレーザーが出るようになったこともこのおかしくなった世界のことを全部解決してくれるよ。そんな情報は聞いていない。騙されるなウッディ。君たち、新しいおもちゃなのか？おもちゃ？さっきのモヤモヤのことを知っているのか？あれはハートレスだよ。俺たちは、あの黒い奴らと戦ってるんだ。やっぱり。わかった。はあ？とりあえず今のところは信じよう。俺はウッディ。よろしくな。ああ。おい。俺は夜空。俺は空だけどね。ガラルザ。グーフィーだよ。私はバズライトイヤー。俺はハム。あえて光栄だ。僕はレックス。君たちの大ファンなんだ。いつも君たちのゲームで遊んでるんだよ。今はレベル47まで育てたんだけど、なかなかバハムートが倒せなくてさ。ああ、そんなことじゃないんだ、言いたいことは。残念だな。スリンキーたちもいればきっと大喜びだったのに。全体、整列しました。はっ。わーわーわー。よそ者、外の世界からようこそ。みんなおもちゃだから俺たちもこんな格好なのか。ん？それより
あのモンスターと敵対していると言っていたが、どこの所属なんだ？いや、俺たちは…なんだ、答えられないのか？まあまあ落ち着け。彼らは俺たちが手を焼いていたあの黒いモヤモヤをやっつけてた。そんなに構えることないだろう。そうだよ。確かにな。それはそうだが。なあ、その黒いモヤモヤ、ハートレスは前からここにいたのか？いや、最近になって現れたんだ。そういえば、そのハートレスが現れたのとみんながいなくなった時期は一致するな。もしかして、何か関係があるのかもね。うん、前はこんなんじゃなかった。目が覚めたら俺たち以外のおもちゃがいなくなってて、アンディのママとモリーの声も聞こえなくなってた。そしてアンディもずっと帰ってこないんだ。大切な人なんだな。いつも俺たちと遊んでくれる最高の友達さ。よし、アンディたちを探そう。え？他に何か手がかりはないかな？みんなが消えた時に変わったこととか。あれかな。あれだな。あれですね。どれ？アンディたちが消えた直後、あの黒いモヤモヤと一緒にお前たちのようなフードのついた黒い格好をしたやつが現れた。異変が起こって以降、見かけたのはそいつとお前たちだけだ。黒いフード、それってまさか駐車機関？知ってるやつなのか？ああ、俺たちの敵だ。モヤモヤ以外にも敵がいるのか？ここで起こってる異変の原因がわかるかもしれない。俺たちに任せてくれないか？いや、ソラたちだけには任せられない。え？みんながいなくなった原因がわかるなら俺たちの問題でもある。むしろ力を貸してくれ。あ！それでその黒コートはどこに？グソ、偵察隊からの報告は？ターゲットが最後に確認されたのはギャラクシートイズです。最近できた新しいおもちゃ屋だな。ソラ、案内するよ。窓から屋根を伝っていくんだ。ちょっと待て、ウッディ。すっかり行く気になってるみたいだが、ここでアンディを待つべきじゃないのか？そうかもしれないけど、もう散々待ったんだ。だからソラたちと一緒に手がかりを見つけたい。俺を信じてくれ、バズ。わかった。さあ出発しよう。急がないと。それ。Looking at her, she hit the floor and next to things.
いい匂いがするよ。この辺に食材があるんじゃない？それよっよっくらえやほよっやお返しかかやっほよしよし、また一緒この髪型
ところにもこういうのがありそうだよね。
そこに何かあるよ。この辺りに食材ないかな。お腹が空いてきちゃった。ここに何かあるよ。よし。こんなところにも幸運のマークがありそうだよね。どう？決まってる？
ここから。よっ。
この辺りに食材ないかな。なんだかいい匂いがするよ。この辺りに食材があるんじゃない？なんだかいい匂いがするよ。この辺りに食材があるんじゃない？
行くぞ。お茶屋へ行かなきゃ。いっしょ。あれ、幸運のマークだよな。よし。写真どうぞ。Apple bottom jeans, boots with the fur. She hit the floor, and next the thing you know, Shawty got low, low, low. Shawty got low, low, low. Shawty got low, low, low.Moving to the DJ's tune, and the whole damn club was looking at her. She hit the floor, and next thing you know, Shawty got low, low, low. Shawty got low, low, low. A baggy pants, a Reeboks with the strap.Grooving and she looked at me when she turned around and gave that big booty a smack. She hit the floor and next the thing you know, Shawty got low, low, low.
shady got low, low, low. Yes. I never seen nothing that'll make me go this crazy. All night spending my dough. And a $1 million vibe and a bottle to go. Damn birthday cake, they stole the show. Apple bottom jeans, a boots with yes. the fur. She hit the floor and next to thing you know, Shawty got low, low, low. Shawty got low, low, low. Shawty got low, low, low. Apple bottom jeans, boots with the fur. She was grooving to the DJ's tune, and the whole damn club was looking at her. She hit the floor, and next the thing you know, Shawty got low, low, low. Shawty got low. よっよしやったね。繁盛しているな。上出来上出来、ますます腕を上げたようじゃな。おかげで店の評判も売り上げも上々じゃ。客も新メニューを心待ちにしておる。これからも頑張ってくれ。任せろな、リトルシェフ。お茶屋へ行かなきゃ。行くぞ。はあれ、幸運のマークだよな。あの夜空に会えるとはな。よし。ちょっと待って、まだ取らないで。シャリがロロロ。Baggy sweatpants, a Reeboks with the straps. She was grooving and she looked at me when she turned around and gave that big boy a smile. よし、いいぞ。うまく取れたんじゃない？いや、ここから！いけ！どれ！くらえ！So
これでおしまい。